皆さん、こんにちは。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。増田恵子さんは、本名は桑木恵子といい、1957年9月2日生まれ、静岡県静岡市葵区の出身です。1970年代後半から1980年代初頭にかけてアイドルデュオ、ピンクレディーの K として活躍しました。K オフィスに所属し、佐藤企画と業務提携しています。1957年、現在の静岡市駿河の区八幡にて小林家の3人兄弟の末っ子として生まれました。1961年、父の死去に伴い焼津市に住む母の姉夫婦に預けられ、1964年、叔母夫婦の養女となります。1971年4月、静岡市立末広中学校に転校し、翌1972年、根本光代、後のミーと出会うことになります。なお、叔母は2001年、母親は2012年に亡くなり、二人の母を看取っています。1973年4月、常葉高等学校に入学しました。この年の暮れ、ヤマハのオーディションに参加し、ジョエの伝言、恋の衝撃を歌って優勝します。翌1974年、浜松のヤマハボーカルスクールへ根本さんと通い始め、根本さんとのデュオ「クッキー」の名でヤマハポピュラーソングコンテストに出場しました。楽曲は「恋のレッスン」だったそうです。1976年2月、日本テレビ「スター誕生」の決選大会で合格し、同年8月25日、ピンク・レディーの K としてビクター音楽産業 T&C ミュージックからペッパー警部でデビューしました。数々の大ヒットを記録し、一世を風靡したことは周知の通りです。さて、グラビアアイドルの副業として公然の事実のように扱われ、芸能界の必要悪として知られているものに枕営業というものがあります。昭和の時代はもっと閉鎖的で闇深いものだったとされています。芸能界に入る前に初体験を済ませてくる子が珍しくない今と違い、昭和のアイドルは処女のまま芸能界入りするのがほとんどでした。清純さが命であるアイドルは本来そうあるべきなのですが、そういう子に対しても容赦なく枕営業を強いるのが当時の芸能界だったと言われています。事務所から枕営業を打診された少女たちが、せめて初めては好きな人と、ということで、交際相手や憧れの男性のもとに押しかけて、駆け込みロストバージンをするのが流行った時期もあったそうです。ピンク・レディーの場合は、セット売り扱いというか、二人一緒にという要求が結構あったそうです。複数での行為は当たり前のようになっていました。どちらかというとミーの方は根性が据わっていて、アブノーマルな要求も我慢して受け入れていたと伝えられています。増田恵子さんは、ダダをこねて拒否することもあり、あまり評判は良くなかったそうです。野口五郎さんという恋人ができたことで枕営業を嫌がるようになった増田さんを、相棒のミーさんが無理やり連れてくるようなこともありました。そんなピンク・レディーの恵子と増田恵子さんが2023年に『徹子の部屋』にて自宅での結婚生活を告白しました。夫は桑木友司さんといい、4歳年上の一般男性です。職業はミキサー技師で株式会社ギルドジャパンの社長でしたが、2004年に自己破産を申請したそうです。1990年代を中心にドラマや映画の音響を手掛けていました。ミキサー技師と言われてわかる方は少ないかもしれません。ドラマや映画作りには欠かせない特殊な職業です。映像に合わせ音を作り出すという繊細な技術が必要な職業です。ミキサーという音調音装置を操作して複数の音のバランスを調整し、求められるイメージに合った音像を作り出す仕事です。ミキサーの仕事は高度な技術と音感を必要とし、ミュージシャンやアーティストに匹敵する音楽的な感やセンスがなければ務まらないと言われています。夫桑木友司さんはコマーシャルやドキュメンタリー映像などにも携わり、業界では有名な実力者でもありました。しかし表に出ることがないため、顔画像の写真はほとんど出回っていません。2019年11月18日放送のテレビ朝日「徹子の部屋」では、結婚式の際に撮影したツーショット画像を公開していますが、夫桑木友司さんの顔はハートマークで隠されています。
1981年にピンクレディーが解散した後、増田惠子さんはソロ歌手として活動していました。デビュー曲「すずめ」は 26.7 万枚のヒットとなっています。1989年に IVS 音楽出版のバックアップによりフランスデビューを果たし、女優として映画やテレビドラマ、舞台にも出演しています。こうして活躍を続ける中、増田惠子さんは夫桑木友二さんと CM の仕事を共にしたことで出会います。どの CM で知り合ったのかは不明ですが、夫桑木友二さんがミキサー技師として映像に携わったことは間違いないでしょう。2人が2002年に入籍したことを考えると、それ以前の CM の可能性が高いと思われます。増田惠子さんは野口五郎さんと熱愛の噂がありましたが、後に破局し、2002年6月23日に桑木友二さんと結婚しました。増田惠子さんの年齢は44歳での入籍となりました。2018年6月20日の週刊誌にて、増田惠子さんと野口五郎さんの過去の熱愛を伝えています。当時の野口五郎さんは西城秀樹さんや郷ひろみさんと共に人気アイドルとして活躍し、新御三家と言われました。そんな中、ピンク・レディー系との密会写真が撮られて婚約騒動に発展します。取材記者による問いかけでは、2人が熱愛交際を否定しています。増田惠子さんは仕事の話とか電話で相談に乗ってもらうだけと述べ、野口五郎さんは歌手仲間の友達です、好きな人ができたらちゃんと言うようにしますと語っていました。その後、週刊誌では増田惠子さんによる35年目の真実を掲載します。彼氏だった相手の名前は出さないものの、当時の心境を語りました。相手が同じお仕事をしている人だったこともあって、事務所から驚くほどの圧力がかかってきました。それは初めて週刊誌に掲載されてからずっと。仕事を選ぶか結婚を選ぶか、二者択一を迫られても仕事は辞めません。でも彼とも別れませんと断言し続けていました、と述べています。増田惠子さんの婚約報道から5年後の1984年、野口五郎さんは女優、斉藤恵子さんとの熱愛が報じられ、二人は破局に至ったとしています。野口五郎さんには、結婚後は家庭に入ってもらいたいという思いがあったため、二人はすれ違ったのかもしれません。夫、桑木友二さんはミキサー技師として培った技能を生かし、1986年に有限会社ギルドジャパンを設立し、代表取締役社長を務め、6名ほどの所属スタッフと活動しました。この会社はテレビドラマ、映画、CM などの録音及び音響制作を主な事業内容とする日本企業として成長し、1991年には称号を株式会社ギルドジャパンに改称しています。しかし2004年1月16日に東京地方裁判所へ自己破産を申請しました。自己破産した2004年は増田惠子さんと夫桑木友二さんが結婚しておよそ2年が経っていました。新婚時代は夫婦で大変な出来事を抱えましたが、現在は穏やかな結婚生活を送っているようです。2019年11月18日放送のテレビ朝日「徹子の部屋」では結婚生活を赤裸々告白しました。仕事を続けながら結婚もするという若い頃からの願望を貫いている増田惠子さん。44歳まで独身生活だったため我が強くなったかもしれないと、結婚には不安があったのだと述べています。増田惠子さんは、でも何も期待しない主人だったのですごく楽に新婚生活が送れました、と述べています。しかしその後、徐々に些細なことで揉めることが増えてきたといいます。そんな時に夫婦として幸せに暮らしていけるというキリスト教の教えを自宅によく訪れる家政婦さんがアドバイスしてくれました。譲り合い、認め合い、幸せを築いていくもの、こうした教えをいくつか紙に書き出し、増田惠子さんは部屋に貼っていったそうです。すると互いに相手を許す気持ちが芽生え、揉め事が一切なくなったそうです。これはどんな夫婦でも通用することではありません。増田惠子さんと夫桑木友二さんの相手を受け入れる姿勢と寛大さがあったからではないでしょうか。お互いを思いやることができるとてもいい夫婦関係と言えます。増田惠子さんは3人兄弟の末っ子です。実兄や実子は20代の時に結婚され、
姪っ子や甥っ子となる子供がいるかもしれませんが、増田恵子さんにはこれまで子供は誕生していません。結婚したのは2002年で当時44歳。高齢だったことや仕事が多忙だったことで子供を授かるタイミングがなかったのかもしれません。しかし小さい子供たちを前に歌ってきたことで、子供には特別な感情が湧くそうです。リ・マインダーのインタビューでは、子供の頃から応援してくれているファンへの思いを語りました。2003年から2年間限定で開催されたピンク・レディ・メモリアルコンサート。全国100カ所で200公演を実施したツアーが今でも胸に残っているとのことです。当時は40代半ば、1日に2回公演をこなすのは相当きついスケジュールだったといいます。しかし、ピンク・レディの突然の解散を償うべく、進退を酷使する覚悟を決めました。全集中し挑んだツアーは大盛況でした。増田恵子さんは、嬉しかったですね。どの会場でも総立ちで私たちを迎えてくださって、かつて子供だった方たちが幸せそうな顔をして一緒に歌って踊っている。と確信したそうです。ファンの子供たちの成長を目の当たりにし、涙が出るほど感動したといいます。ここまでピンク・レディを続けてきてよかったと思えた瞬間だったそうです。増田恵子さんにとって、子供は幼少期から応援し続けてくれたファンそのもの。接することができるコンサートは子供たちとの再会の場なのではないでしょうか。自宅では桑木友司さんという素敵な夫に支えられ、ピンク・レディとしてプロフェッショナルに活躍している増田恵子さん。その活躍ぶりはパワーをもらえます。増田恵子さんについて、病気なのではないかと噂になったことがあります。実は増田恵子さん、なんと20年以上もの間バセドウ病に苦しんでいたのだそうです。発症したのは1990年くらいのことだそうです。バセドウ病とは、喉仏のあたりにある甲状腺と呼ばれる器官から分泌される甲状腺ホルモンの量が異常に多くなることで引き起こされる病気です。甲状腺ホルモンは全身をめぐって新陳代謝を活性化させる働きがあり、この分泌量が増えると代謝が活発になりすぎ、心身に様々な影響を及ぼすそうです。増田恵子さんに現れた具体的な症状としては、甲状腺が腫れ、手の震えや異常な発汗、異常な食欲、激しい動悸に襲われ、わずか数段の階段も登れないほどだったそうです。適切な治療をすれば治る病気ですが、増田恵子さんの場合は若年性更年期障害と誤った自己診断を下してしまったため、診断が遅れてしまったそうです。診断を下された後は投薬により回復したかに見えましたが、再発してしまいました。ピンク・レディ再結成コンサートの時には首の腫れがひどくなっていて、もはや隠しきれなくなっており、ついにファンにバセドウ病を公表します。その時に無理をして自分の体を痛めつけたことで、ひどくファンを悲しませたことを悟った増田恵子さんは、以後無理をせず体調管理に万全を期すようになります。それからはバセドウ病の再発はないようですが、今度はメニエール病にかかってしまいます。メニエール病は内耳のリンパ液が増大し水ぶくれが生じた状態になることで引き起こされる病気で、具体的にはぐるぐる回るような回転性のめまいや吐き気を特徴とします。増田恵子さんは若い頃から突発性難聴の症状があったそうですが、それと関係しているのではと言われています。いかがだったでしょうか。今回は増田恵子さんの私生活を中心に見てきました。2019年9月、増田恵子さんは自身のアメブロを更新し、誕生日に夫桑木友司さんとディナーに行ったことを報告しています。目の前で調理するシェフの料理に感動し、夫桑木友司さんへの感謝の言葉を綴っていました。毎年送られてくるというミーさんからのお花を公開するとともに、夫桑木友司さんからプレゼントされた花束やバースデープレートの写真も掲載しました。自己破産を乗り越え幸せに暮らしている様子はファンにとって嬉しいものとなったことでしょう。バセドウ病とメニエール病は併発する患者が多く、2つの病気に共通する原因の一つとして仕事や対人関係から来るストレスが関係しているのではないかという説があるようです。確かなことは分かりませんが、増田恵子さんはピンク・レディ時代から異常な多忙とものすごい対人関係ストレスにさらされ続けたでしょうから、
そういうことも関係しているかもしれません。とはいえ、ファンのためにもこれからも無理をせず、私たちの前に元気な姿を見せ続けてほしいと思います。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。